とりあえず1台を、はい、こっちにかけようかな。この中に、ここに。うん。右側の木の間に。ここでいいですか？うん。この子見えないね。いない？うん、見えないところに隠れてる。繋がってるんだ。空いてる部分があるみたい。あ、出てた。そこにいる。取れる。いけるか。木にでも見せられるんだよね。取れる？通れなくない？いや、通れる。あ、これね、猫にやられたんですよ。家の預かりちゃん。そう、今預かってる子が結構臆病ちゃんで、カーテンレールの上に登って、
ご飯。お腹空いてたんだよね。お腹すくよね。お腹空いてるけど。女の子だね。お腹空いちゃったんだね。うんよかったよかった。めちめち。またサブロって書いて。お腹がいっぱいになってね、これちゃん。